キリンがいます。すっごい。近くで見るとなんだかとっても可愛いな。左側にいます。左側、ほら、サイだよ。おっきな。ガチャガチャピンピン、ガチャピンチャンネル。みんなヤッホー、ガチャガチャピンピンガチャピンです。今日はなんとサファリパークにやってきちゃいました。え、恐竜がサファリパークに行って大丈夫かって。本当はそう考えるとなんか肉食動物とかもたくさんいるんだよね。勝てないかな。おや、怖くなってきましたね。あ、いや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 、こんな思考回路じゃいけない。たくさんの動物と触れ合ったり、ご飯をあげたりして、今日は僕、動物の生態についてたくさんリポートして皆さんへお伝えしていきたいと思います。ということで、じゃじゃーん、このバスに乗って早速サファリへ向かいます。ゴーゴー。僕と一緒にサファリを回っていただく土方さんです。今日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。このバスでサファリを巡るんですか？はい、回りますよ。たくさんの動物、楽しみな反面ドキドキするんですけど、ちなみに人間なら慣れていらっしゃると思うんですが、僕みたいな恐竜を見たら急に驚いちゃったりしないかな？そしたらね、少し驚いちゃうかもしれませんね。はい。おー、なるほど。動物さん優先でもちろんいいんですけど、もしもの時は僕のことも助けてください。それじゃ行きましょう。出発。緊張するな。お、いかにもなゲートが見えてきましたよ。どんな動物だろう。ドキドキするな。あ、皆さん、右です。見えますか？右側、キリンがいます。すっごい大きいな。うわあ。みんな車通ったの見た？車4台分くらいの高さあったよね。やっぱり背が高いんだな。土方さん、いきなり動物園の人気者に出会えましたね。おーい、こっちこっち、こっちだよ。あの子の名前はアミミキの夏五郎と言います。で、お父さんがキリゴロ、お母さんがコナツと言います。コナツ、それで夏五郎ですね。で、体の模様がアミミ模様なんでアミミキンって言いますね。あー、確かに綺麗なアミネだ。大きさはどれくらいですか？だいたい首が2メートル、前足が約2メートル、頭の高さ4メートルぐらいありますね。あ、寄ってきてくれた。うわー、すごい。大きな体を揺らしてバスの方へ来てくれました。あ、近くで見ると迫力がすごい。もしかしてお腹空いてるのかな。夏ごろー、ほら、ご飯食べよう。ご飯だよ、ご飯だよ。あ、気づいてくれてる。ご飯食べてくれるかな。うわー、どうぞどうぞ。あー、近くで見るとなんだかとっても可愛いな。僕のこともそんなに怖がってないみたい。お、ご飯もっと食べたいのかな。はい、どうぞ。ほら、どうぞ。とっても美味しそうに食べてくれるね。どんな動物だろう。ドキドキワクワク。
お、たくさん群れでいる。あれは鹿かな。お、実はね、あれは牛の仲間でエランドって言いますよ。そうなんだ、牛には見えなかったな。あ、シマウマも。あ、すごいたくさん。バスが囲まれてますね。土方さん、この子たちにも餌あげできますか。はい、あげることができます。エランドとシママにあげられますよ。あ、よし、たくさん食べてもらおう。はい、みんな仲良く食べてね。近くで見るとみんな大きいな。みんなまたね、仲良くするんだよ。ガチャピンチャンネル。次は何だろう。ん、あれは、あ、発見しました。左側にいます。左側、土方さん、ほら、サイだよ。大きいな。あっちはね、南シロサイといって南アフリカに住んでるサイになりますね。サイの中では一番大きなサイになります。サイの体重はね、2.5 トン以上ありますね。はい、あんなに大きいんですけど、足は速くて時速50キロ以上で実は走ることができます。そうなんだ。あ、僕より速い。この後ですね、夕方になりますとサイがお家に帰ります。その様子見えますんでね、見てください。うわー、お家に帰るサイ、どんなだろう、楽しみ。お、走った、走り出しました。概要欄をチェックですぞ。